今私は東京にいるんですけれども、見てください、この東京という感じの背景、東京という感じの背景。私はどこに向かっているかと言いますとですね、蒙古タンメン中本さんに向かっております。いいね、というかもう新宿の街も変わりすぎだね。もうなんか建物なくなってるし、あれ建物がなくなってると思って、もしかしてあの思い出横丁、思い出たくさんの思い出横丁、飲み歩きの昼から飲めるあの場所もなくなったのかと思ったけど、あったからハッピーだったぜ。思い出の場所もどんどん新しくなりますわ。私は年ばっかり取るけど、新宿は毎年毎年若返る。どういうことやこれ。ちょっと髪の毛直します。アホ毛がもうアホ毛が大騒ぎだから、もう前回ホットグチャレンジしまして、私辛いの結構大丈夫でして得意なので、食べたのに本日はですね、10クロにチャレンジしようと思うんですぜ。わお、換気扇で米食べれる系のところだ。換気扇今ブワー来たけど、本日は10クロ、イエマジマジレルしか勝たん、マジレルしか勝たん、よいちょー。本題にだいぶそれたんですけども、実家にチャレンジしていこうと思いますので、着きました。さあ果たして食べれるのか、店からすごいわ、ちょっとうー楽しみね。赤と金なんてもう最強でしかないからね、赤と金なんか。辛さの頂点に今日はチャレンジしていきたいと思います。塩タンメン冷やし、ほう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 、辛そうですね。もう炎感が強いもん。常連様の人気ナンバーワンがホッケクラーメン、辛さの頂点が冷やし味噌ラーメン。ちょっと行ってみたいと思います。おはようございます、よろしくお願いします。お願いします。納豆あります。じゃあこれにしようかな。あの10を食べるつもりだったんですけども、12になっちゃったんだけど大丈夫でしょう。私レモンサワーが飲みたい所存でございますが、今日も若干2日酔いし、なんでだろう、ラーメンを食べる日の前の日はなんかお酒を飲む日なんですよね。なんだろうこれ、なんだろうこれ。ちょっと本日めちゃめちゃ恥ずかしいんですけども、ほうれん草トッピングしためっちゃ緑好きの人みたい、難しい。
けど、まだピリ辛で、多分今回蓄積されていくんであろうですけど、ちょっとあのお店の方もめちゃめちゃ楽しい、ハッピー、本当優しくてハッピー、すごい手伝い、こんだけ泣いても花の神もどういう話でございますわ。粉チーズといただきたいと思います。これ12辛だけど120辛にもできるし、蓄積タイムのスタートや。今日コーディネートの緑の中で言うて頼んだほうれん草でナイドルにさせていくで。ほうれん草が手を差し伸べてくれる、優しい、量がすごいね。めっちゃ美味しいです。毛穴から汗が。汗も滴るようになるって。汗も滴るようになる。やった、めちゃくちゃ美味しいです。あの辛いだけじゃなくて全然に甘さもある。いや本当もうすごい進んでいます。ありがとうございます。ありがとうございます。辛いのに進んじゃう、美味しいです以上でした。お腹も心も幸せになりました。ごちそうさまでした。
これ30年前の僕。すごっ。すごい。これで結果はムキムキ。女装の僕。女優になれます。ありがとうございます。かわいい。宇宙で一番綺麗。あら、それだったらもう今後困らない。本当ありがとうございます。めちゃくちゃ美味しかったです。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとう。ごちそうさまです。ありがとう。え、待って。今のこと。部長さん、部長さん、部長さん、すいません、うまいってか、なんかちょっと軽めに言うと、すいません、もう本当ありがとうございました。30年前の僕。すごっ。女装の僕。女優になれます。かわいい。美味しかったです。ごちそうでした。あらまー、もうすっごいね、楽しくて明るくて。部長さん。あ、そうだ。へぇー。ほんともありがとうございました。ごちそうさまでした。美味しかったです。坂本は来れば来るほどお母さんになれて、はい、いろいろ食べれるので週1回来てれば何でも食べれる。ほんとですか。120からまでできる。そうです。すごい。もうほんと美味しくてもう通います。ありがとうございます。20年前に味噌卵麺って書いて味噌ラーメンっていうメニューがあって、10年以上やってる仕事を辞めて入ったんですよ。あ、そうなんですか。ラーメン一杯で。へー。え、ラーメン一杯で人生変わって。すごい。アシカさんももしかしたらうちの子はいらっしゃいませって言ってるかも。もう言ってるかもしれない。もう確かに、え、うわ美味しいってなったんで、もうまた絶対東京に来た時は必ず立ち寄ります。ありがとうございます。ありがとうございます。ほうれん草コーデで来ます。はい。ありがとうございます。めちゃくちゃボリューミーだったんですけど、本当にもう美味しすぎてペロリと食べてしまいましたし、確かにあの部長さんが言っておられましたように、来れば来るほど、え、美味しいみたいな、もう全部美味しいって食べてました。12から初挑戦に来たけど、もう本当に夢中になって食べすぎて、もう足からすねからも汗出ました。おでことかからでもなく、すねから汗が出ました。それぐらい必死に食べました。はい、美味しかったですわ。いやにしても本当に何楽しいお店の中もめちゃめちゃ雰囲気も明るいし、もう超最高でございました。お腹も心もハッピーになって帰っていってるよという状態でございます。なにゃー、ありがとうございました。林部長さん、もうまた絶対来ます。超楽しかったし超美味しかったし、こんなにハッピーになって帰れる時が来るとはなんか普段ハッピーじゃないみたいな言い方になりますけど、こんなにハッピーな気持ちで帰れても最高でございます。